富士の国広聴広報課。富士の国広聴広報課2年目のスタートです。よろしくお願いします。危ない、フジッピー大丈夫？スマホをいじりながら運転しちゃダメだよね。これは過去10年間の大学生以下の自転車事故による死傷者数を示したもの。自転車通学をする高校生に事故が多いよね。平成29年のデータでは高校生の自転車事故の原因の約6割が一時不停止と安全不確認だったの。一時停止と安全確認をしっかり行えば事故を防げたかもしれないね。自転車は車の仲間。身近で便利な乗り物だけど、乗り方によっては大きな事故につながることもあるの。ルールをきちんと守って安全な運転を心がけることが大切です。まずは一時停止の徹底。一時停止の標識のある場所はもちろん、大通りに出る時や踏切などは必ず止まって安全を確認しましょう。自転車は原則車道の左端を走りましょう。右側を走るのはダメ。右側通行は安全確認がしづらいから、交差点での事故につながりやすくてとっても危険なの。危険といえばながら運転。スマートフォンをいじりながら、傘を差しながら、ながら運転は絶対ダメ。自転車が歩行者にぶつかり相手が亡くなってしまったケースもあるんです。事故を起こした自転車側が数千万円の賠償責任を負うことも。自分のため、相手のために自転車用の保険に加入することも大切ですね。それではフジッピーから今日の一言。自転車のルール守って事故なくそう。自転車は車の仲間ってことを意識しようね。番組からプレゼントのお知らせ。毎月抽選でご覧の商品を3名の方にプレゼント。はがきやメールでご応募くださいね。この番組は静岡県広聴広報課がお送りしました。